こんにちは、リーウェイズの牧口です。本日はですね、出張先の静岡から不動産業の規制緩和というテーマでお話しさせていただきたいと思います。サンドボックスという言葉聞いたことあるかもしれませんけれども、今アベノミクスの3本の矢の一環でですね、サンドボックス制度を使ってですね、規制を緩和して成長促進していこうという取り組みがなされています。ホテルからですね、情報をお送りさせていただいておるんですが、ちょっと結構泊まってるホテルがですね、テンション下がる感じです。ホテルなんかまあ寝るだけなんてどこでもいいんですけども、コード隠しがまあむき出しになってたりですね、あとはフローリングがちょっと浮いてたりですね、ユニットバスのドアストッパーがなんか壊れてたりするとですね、ちょっとテンション下がりますということでですね、本日もお送りさせていただきます。サンドボックスという言葉ですね、聞いたことあると思いますけれども、基本的には砂場ですよね。これ IT 業界の用語です。IT 業界ではですね、安全な仮想環境ということでですね、セキュリティで保護された環境の中でいろんなことがテストできるということでですね、サンドボックスなんてことは使われたりするんですけども、サンドボックス制度っていうのはですね、IoT だとかブロックチェーンだとか、AI だとかRPA だとか、新しい技術の実用化のためにですね、制度、法制度、現在の法規制をとりあえず一旦置いといて、法改正を前提としないでですね、企業ごとにですね、それを申請して試してみるという、そういう制度ですね。7月22日ですね、一般社団法人の不動産テック協会がですね、新経済連盟と、あとフィンテック協会とともにサンドボックスというか規制緩和に関するですね、勉強会の方を開催させていただきました。朝日生命大手町ビルでですね、非常に130名ぐらい来てですね、盛り上がりを見せた会合で、勉強会も非常に実りのあるものになったのかなというふうに思っております。経済産業省のですね、大臣官房審議官の中原様にもご来訪いただいて、サンドボックス制度についてですね、いろいろご説明いただきましたので、それについてもですね、簡単に触れさせていただきたいなというふうに思っております。で、規制緩和ですね、不動産業界というのは、あらゆる法制度によって規制されている業界なので、規制緩和することによってですね、ビジネスのブレイクスルーがあるってことはですね、テックプレイヤーにとってみれば非常に注目すべき話題かなというふうに思っております。例えば分かりやすいところで言うとですね、既存取得の活用ということで、県住証ですね、日本の既存の建物ってのは大体半分ぐらいは県住証がないなんて言われてますから、それリノベーションしようと思うとですね、すごいとんでもない手間がかかるんですね。なので現実的にできないみたいな話になってくるので、県住証なしのですね、リノベーションとかできたらですね、それによってストックの有効活用できるっていうのは、一つですね、中古不動産の活性化ということに対してですね、道筋ができるわけですが、R不動産さんとかですね、いろいろ取り組みの方されていると思います。こうした事例にもあるようにですね、規制緩和というものはですね、不動産業界に対してブレイクスルーを出していくための一つの大きな武器になっていくと考えています。で、今重要事項の説明の IT 重説化ですね、こちらも話題になっていますけれども、35条37条の書面ですね、これを電子的な方法による交付というものを実証実験されてですね、電子化実践スタートしたということで、賃貸契約とかするときに借り主保護を目的としてですね、重要事項説明というものが対面だったのがですね、電子契約でできるということで、クラウドサイン等のですね、電子契約サービスを用いた社会実験がスタートということが発表されたのが2019年の10月ですね。他にもですね、不動産の小口投資みたいな形でですね、物件売買を柔軟にということで、国土交通省が規制緩和について検討を始めたというのも3月に発表されています。もともとですね、内閣官房の方で日本経済再生総合事務局というものが立ち上がって、アベノミクス3本の矢である、成長戦略ですね、の中の一つの武器として民間投資を喚起する成長戦略というものが取りまとめられて、それによってですね、イノベーションを推進するという施策の一つとして規制のサンドボックス制度というのが制定されて、生産性向上特別措置法ですね、2018年6月の施行によって本格的に指導が始まったという経緯があります。もともとこのサンドボックス制度ってのはどういうものなのかっていうのをですね、簡単に説明させていただきますと、結局なんか規制ってのは法律の制度によってですね、実現しようと思ってもできないって話なので、立法事実の正面にあるですね、ボトルネック、そこをなんかブレイクスルーとして解決していこうっていうためのですね、政策になっていきます。なのでアイデアがあったとしてもですね、法律上それができないみたいな話になってくると、イノベーションなんか起こらないので、実際にですね、それをやってみる、とりあえずやってみるっていうところからですね、始めてみるための政策ですね。
で、まあ、法律だとか政令だとか省令だとか、まあ、そういったものを改正していくってことだはすごい、まあ、体力と時間がかかっていくので、そんなことだと、まあ、欧米諸国のですねテクノロジーだったりイノベーションの、まあ、変革の波に乗り遅れるという話でですね、まずサンドボックスという、まあ、枠組みの中で実証実験的にやっていくっていうふうな取り組み、これはですねテクノプレイヤーにとって非常にありがたい制度だと思います。まあ、規制改革のフレームワークの話で言うとですね、まあ、例えば国家戦略特区なんてよく聞くと思うんですけど、まあ、それ以外にもありますっていうのがサンドボックスだったりグレーゾーン、まあ、解消制度だったりするわけですね。で、まあ、国単位、全国単位、国単位というものと違って、まあ、プロジェクト単位で申請ができるっていうものが、まあ、サンドボックスだとかのいいところだと思います。例えばサンドボックスなんていうのはですね、企業単位で実証実験できるので、うちの会社がこういう新しい取り組みみたいなものをやりたいっていうのをですね、まあ、そのまま申請すればですね、実際、まあ、法制度の制約を受けることなく、それを試すことができるっていうのがサンドボックス制度のいいところですね。で、まずはやってみることによって迅速な実証と社会実装の実現をして、それを全国展開していくっていうためのですねトライアルケースっていう話になるわけです。で、まあ、プロジェクト型のサンドボックスですね、まあ、一元的な窓口というものが、まあ、内閣府の方に設定されていて、まあ、主務大臣の方を通してですね、まあ、実際、まあ、内閣総理大臣に、まあ、任命された、革新的事業活動評価委員会というものがそれを、まあ、評価して、まあ、意見を出すと、まあ、それが実際に定期的に報告されて、実証実験の結果ですね、結果が出るということが分かったら全国的な規制の見直しっていう、まあ、そういう、まあ、手順を踏む必要があるんですけれども、まあ、制度改革のための一つの、まあ、第一歩になるという制度です。もうすでにですね、認定されている会社さんはいろいろありまして、まあ、名前の知られているところでいうと、まあ、パナソニックさんだとか関西電力さんだとか、まあ、そういったところがですねもう実証実験の方を始めているというところですね。まあ、これは報道もされていますし、成長戦略のホームページに行けばですね話題としては出てくると思います。でこの中でやっぱりですね不動産業界にまあ注目をすべきっていう話はですね、まあ地銀協会がですね収益の改善のために不動産業の、まあ、解禁ということで、まあ、これはまあ前々から話題になっていますけれども、まあ、経営がまあ厳しい地方銀行にとってみればですね、まあ銀行業の中でですね不動産業をすることによってですね収益の改善が図れるっていうことは、まあ、昔から言われていたので、まあ、それを今回の制度によってですねなんとか実現したいみたいな形で、まあ、申請がされているわけですね。実際、まあ、地方銀行が不動産業に参入してくるとなってくるとですね既存不動産業界にとってみれば大きな、まあ、脅威にはなってくると思いますし、まあ、一方でですね競争環境が激化することによってですねサービスレベルの向上が見込めるということはですね、まあ、一般ユーザーにとっては非常にいいことなので、まあ、こういったですね規制の、まあ、緩和の流れというものはですね、まあ、テックプレイヤーだけではなくて不動産業界全体としてもですね、まあ、ウォッチをしていかなきゃいけないポイントかなというふうに思っております。で例えば、まあ、銀行ってのは、まあ法律も縛られていて銀行業務以外できないみたいな話になっている中で、まあ、小売業だとか不動産業みたいなの参入が基本的にはできないんですね。まあ、一方でコンビニはですね銀行業とか参入できるんでこんなの不公平だみたいな話とかの意見もやっぱりあってですね。で、まあ、実際、まあ、特に金融緩和で今利払いがすごい縮小していて経営立ち行かないなんていうのは他の動画でも説明させていただいておりますが、まあ、地銀にとって一つ生き残りの策だったりするわけですね。なので、まあ、その中で、今回のサンドボックスみたいなものとか使ったりしたいという話は、まあ、至極当然の結論になるかと思います。まあ、実際にですねどういった意見とかどういった、規制改版が求められているかということはですねホームページとか見ればですね、まあ、いろんな意見が出てるなというふうに思っておりますが、まあ、銀行関連ですね地方銀行協会とかですね第二地方銀行協会とかからですね打診されている規制緩和の方策っていうのはですね本当にもう何十も出ていて、まあ、大体数えてもう30ぐらいあるんですね。例えば仲介業の解禁、信託と併用することなく、まあ、遺言信託とかできるだとか、あとは年金、確定拠出年金の情報提供、あとは有価証券の信託業の一部解禁とか、あとは税理士業務を銀行本体でやりたいとかですね、銀行の本支店の、まあ、建て替えで発生した余剰スペースですね、まあ、それを外部賃貸したいだとかですね、保険業務もありますし、クロスマーケティングもありますね、あと銀行間で個人情報だったり、個人情報の、まあ、共有化みたいな話みたいなものも話題として出ています。まあ、こういったさまざまなものというものがですね、今回の規制緩和でですね、なんとか解禁してほしいということで、まあ、地方銀行協会とかからですね、意見として述べられているわけですね。不動産に関連するものだけでも結構あってですね、まあ、不動産仲介業の解禁はまあ先ほどから申し上げている通りなんですけども、まあ、事業承継によってですね地方公共団体が主導する町づくりに限定するだけでもまあそれやらせてほしいだとかですね、まあ店舗の戦いの話今申し上げましたけども、銀行が保有するまあ不動産の外部賃貸に対する規制だとか、都銀等に対する信託業務に関わる規制の緩和だとかですね、
遺言信託だとかですね、さまざまなものが申請されていて、で、結構多くがですね、検討予定っていう形でですね、回答されているわけですね。さすがに、税理士業務の解禁みたいなものに対しては対応不可みたいな形になっていたり、個人情報の共有だったり、法人情報の共有みたいなものに対してもですね、対応不可ってなってるんですけれども、銀行の、地方銀行の不動産業への進出という点についてはですね、限定的ではありますけれども、一部緩和される可能性は非常に、あるんじゃないかなというふうに、ここではその可能性が示唆されています。こういったテクノロジーとかを使うということだけではなくてですね、法的な整備をしていくということもイノベーションには非常に重要なファクターになってきますので、テックプレイヤー、我々テックプレイヤーとしてもですね、こういったサンドボックス制度とかはですね、非常に有効に使っていくべきかなというふうに思ってます。他の例えばリーガルテックとかではですね、外部の法律だとかっていうことをですね、なんとか改善していこうみたいな動きとかも、ちらほら見えてきていますので、不動産テックの業界においてもですね、こういった政治を巻き込んだ新しいテクノロジーによるイノベーションということも積極的に取り組んでいくべきだと思ってまして、それを主導的にやっていくためにもですね、私自身先ほど報告した不動産テック協会ですねの理事とかもやらせていただいておるわけですけれども、不動産業界自体がですね、そういった政治の巻き込み力みたいなものが結構ちょっと弱いなというところがあって、さっきのですね、サンドボックスだとか規制改革ホットラインとかですねに寄せられている意見とか見ると、やっぱり保険業界とか銀行業界からの意見は多いんですけれども、不動産業界からの意見がほぼないみたいな形ですね。2000年本当に仕事してるのかなとか思ったりするんですけれども、協会という立場からですね、ちゃんとした、法改正の、具針というものはしていくべきかなというふうに思っております。なので、今不動産テック協会の方としてもですね、各協会と、先ほども冒頭で申し上げた通りフィンテック協会だとか、新経済連盟だとかデータ流通推進協議会だとか、様々な協会とですね連携を図ることによって新しいイノベーションが生まれるような、政策提言みたいなものは今後もやっていきたいなというふうに思っておりますので、そういったものをですね、また随時進捗あり次第ですねレポートや報告させていただきたいなというふうに思っております。本日の動画はですね以上とさせていただきます。よろしければですねチャンネル登録の方お願いいたします。